この長門を侮るな。昇格ね、やるよ。艦士風上攻撃隊発艦始め。始めるよ。予選なの今するわね。やられた。これじゃ戦えないよ。待ちに待ったあなたの決戦か。胸が熱いな。改装された昇格型、この程度で沈みはしません。第三砲塔を敵に仕込む。逃がさないわ。撃て。まだまだ戦います。第一攻撃隊可動機前期発艦。沈め。爆発なんてしないんだから。来んなよ。沈みなさい。行くわよ。前期突撃。撃艦隊2、5、大陸戦4位。突撃開始。お願い。見つけた。合戦用意。やるわよ。この長門に続け。第一戦隊突撃。主砲一斉射。てー。落ちる。私が飛弾するなんて。誘爆を防いで。甲板は大丈夫ね。まだまだ第三戦えるわ。砲塔を敵に仕込む。逃がさないわ。撃て。さあ始めるわ。本当にアウトレッチしてあげるんだから。沈め。攻撃隊前期発艦。食塩隊も攻撃隊の援護に回って。落ちる。沈みなさい。来んなよ。大丈夫。前艦突撃。本野戦で敵を殲滅します。バルシフサウスダコタ。戦場海域に到達。これより友軍艦隊を援護する。オープンファイヤー。ふざけるな。落ちる。消えるかよ。
開しよう。てーん。面白いように上がる。お願い。服を切らせて骨を断つのよ。届いた。沈んでいく。私、知っていたな。戦い、沈め合い。それじゃダメなんだって。そうよ。私、いろいろな未来がある。だから、きっと。提督、おめでとうございます。全作戦海域の攻略に成功しました。連合艦隊機関を務めた栄光に比べれば微々たるものだが、もらっておこうか。私？この風雲の戦果が？そう。まあ、悪い気分じゃないかな。ヒブリ型解剖艦、その2番艦、大東さ、チャックニーン。そう、あなたが噂の提督なの。よろしくね。私は USS CV-8 Hornet。I'm looking forward to you。艦隊祈祷だ。よし。艦隊、全艦白地に祈祷したわ。